計量の方が終了いたしましたので、表彰式に移りたいと思います。各クラスごとに3位まで大きなイワナを釣った方をお呼びいたしますので、名前を呼ばれた方は前へお進みください。それでは一般男子の部の発表から始めたいと思います。第3位、32.7 センチ。続きまして、第2位、33センチ。続きまして、第1位、33.2 センチ。おめでとうございました。参加者全体で最も大きな、33.2 センチメートルのイワナを釣り上げた様には、大物賞として木彫りの伊予トロフィーを贈呈いたします。はい、お進みください。